元モーニング娘。のタレント加護愛が2月29日までにインスタグラムを更新できる女風ショットを公開した。加護は、強風で髪がぼわってなってくれたおかげでできる女風に映ったので記念に、と綴り、かき上げ前髪のように額を出したヘアスタイルのメガネ姿を披露した。続けて、もうすぐ2月も終わりだね。春に向けていろいろ準備してます。と伝えた。ハッシュタグでは、意外とできる女です。と記している。フォロワーからは、かわいい。確かにできそう加護ちゃんのそういう発言が可愛すぎるなどのコメントが寄せられている。